ですね。外気温が、23.5 度。本日はカパーク A フレームでね、1泊か2泊しようかなと思います。とりあえず乾杯をやりましょう。こう出らんねえな。まだ暑いな。暑いですな。わさび。わさびをのせて、ここが炊事棟とトイレですね。どうすか、こうか。綺麗ですね。ちょっと実際にやってみましょうかね。こんな感じかな。いや気持ちよくできますね。これはいいわ。はい、こんな感じでですね。はい、これ管理棟横の炊事棟ですね。はい、毎回今はですね、これはここがお湯が出る炊事棟なんですが、はい、コロナの影響で閉鎖中。ここはね、一晩中冬は暖房が入ってます。お湯も出ます。残念だな。でトイレに行くときはここでタバコをね消す中システムになっておりますね。はい、でこちらが男子トイレ。
多目的トイレ、女子トイレですね。なんか目の前まで行くとね怪しいなと思われますんで、はい、トイレの前に後に手指消毒。はい、消毒して、まず入って、手洗い場で、おしっこどころですね。で、ここが掃除用具入れと、ここがはい、こんな感じで綺麗にねウォシュレットですね。はい、ここでお隣がお隣も一緒やな、一緒ですね。あら、三角折りがしてある。はい、綺麗に掃除されておりますね。綺麗だな。じゃあちょっとね、実際にね試してみたいと思います。便座シートもねあったかい。ルトラの父がいる、ルトラの母がいる。気持ちいいですね。はい、ウォシュレットをね、気持ちいいわ。高音に響きます。あんまりやるとね来ませんので、このくらいで。はい、ずっとねコロナ対策でシャワールームが使えなかったんですけど、今使えるようになりましたんで、ちょっと中をね見てみたいと思います。はい、両手をね、で置き対してこれを使用中。まあ一応ね、では入ってみたいと思います。ここで、はい、このですね。で、シャワー料金箱5分100円、10分200円。トイレは閉鎖中。シャワー室4。はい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 、こんな感じですね。で一応コインボックスがあるんですけど、まあ入れなくても作動しますということですね。はいはいはい、ちゅうこと。では早速入ってみたいと思います。はい、
いいシャワーでした。はい、ここでね、おしゃれなわんぱくがこいつですね。よいしょ。こいつをね、シュッシュッと、はい。よし、じゃあもうええかな、あすもっちゃん。開けてみようかね。パッカーン。はい、食べましょう食べましょう。はい、おはようございます。時刻が7時55分ですね。10月の15日。今、ストーブつけてますけど、気温が14度ですね。早速ね、ちょっと朝のおめざをやりたいと思います。はい、それではウェイ。こでらんねえな。ちゅうことでね、フグ妻のグランカー777さんね、グラちゃんにちょっといろいろいただいてましたんでご紹介。白キムチの素ね、混ぜるだけ。ありがとうございます。ね、奥やうまいお豆10種ミックスを後でいただきたいと思います。あざーす。ね、お塩セットね、皆さんがよくいただいておる、なんか梅柚子、いろいろありますね。あざっす。ね、こいつを2個いただきました。フラガールカレーね、これも今日のお昼食べれたらこいつをいただきたいと思います。これ2個いただきましたね。フラちゃんあざーす。肉まだ凍ってますね。2日目なのに、まあまあ。はい、今夜はすき焼きじゃねえな、牛鍋、牛鍋